はい、というわけでやってまいりました。今日はですね、こちら、私のね、フィットハイブリッドで、車中飯をしてみようと思います。フィットハイブリッドというわけで、もうね5年目になります。いやー、フィットちゃんね、結構ね中広いんですよ。まあ、内装ね、この間、まあ、ちょっと正月なんで、綺麗に磨きました。ピカピカで、これほら外装もね結構ピカピカでしょ。ダブルダイヤモンドキーパーで、この青空駐車してる人とかはね結構いいと思います。紫外線防止にもなりますんでね。ではリア開けていきます。あ、ちょっとね今ドライブレコーダーのねレビューしてたんで、ちょっと片付けますね。はい、できました。結構広いでしょ。中ねどんな感じかちょっと見せましょう。これね右机、この上にねなんやかんや置いてやろうと思います。で、後ろねこれちょっとプライベート空間簡単に作ってます。これね布ね、で洗濯バサミがあったらね簡単に止めれます。ここにねちょっとバーワハワしてます。いや、すごいね、やっぱ快適空間でね、これ楽しいんですよね。こういった空間ね。助手席はね完全に倒してるんですけど、これね運転席はねちょっとあえて立ててます。これね背もたれになるんですよね。これなんかね寝れそうになります。いやー、フィットの新しい楽しみ方発見で、やっぱりねこういう空間ができたらね、ご飯を食べてみたいなと思いますよね。今日はねでーん、これカップヌードルの、カレーですね。こんなんがあるんですよ。なんかカップヌードルって言ってもね、なんかこういう山登りですかね。すごい軽いんです。これをちょっとお湯を沸かして簡単に作ってみようと思います。ちなみにこれランタン。ちょっと照明、わあ、眩しい。結構眩しい。これランタン釣るのに。うん。あ、これでいいんじゃね？で、これね、てってれー、外。これね、バーナーですよ、バーナー。あ、そうそう、ちょっと換気しないとね、ダメですよね。全開に焼けてます。結構寒いです、今日は。バーナーつけてきまーす。楽しいわ。この外のバーナーはね、この、一般的なコンロが使えるんで、いいと思います。お。臭い。あー、あったかいわ。お湯をまず沸かしましょうか。今日はね、ちゃんと用意してきました。いや、この扉ね、どうしてもエンジン切ってると、これがね、上下できないんですよ。パワーウィンドウね、効かないんで、この昔のこのぐるぐるするやつだったらね、いいんですよね。ちょっと寒いから閉めたいんやけど、もうめんどくさいからこのまま行きます。早く沸いておくれ。やっぱキャンプ道具ってね、コンパクトでいいですよね。最近ちょっと字が。水 330mg ね。まあでも適当かな。適当にやっちゃおうかな。お、お湯がちょっと湧き始めてるぞ。そんなにカレーっぽくない。あ、でも匂いはカレーですね。あ、揺さぶって寝た。うわ、これめっちゃ出しづらい。お湯めっちゃ沸いた。ちょっと消しとこう。結構散らばっちゃいましたね。中身こんな感じです。ちゃんとね、カレー粉が入ってました。じゃあ、お湯沸いたんで入れます。お腹すいた。あ、これ蓋がないな。いやー、楽しいですね。ちなみにね、今これ、キャンプ場じゃなくてね、とある駐車場なんですけど、手軽にね、できますよね。車中泊ならぬ車中飯、お気楽にできます。あ、一応蓋しとこうかな、蓋。これ1分ぐらい ?2 分ぐらい。はい。というわけで、ちょっと、もうできたと思います。ちょっとね、私ね、ラーメン固めがね、好きなんでね。もうお腹空いたんで、いただきまーす。ちょっと混ぜ、お、できてる、できてる。ほら、できてる、できてる。じゃあ、フィットで車中飯、いただきます。これ楽しいなぁ。あ、これ鉄なんでね、唇が熱いです。続きまして。ちょっとカップラーメンじゃね、足らなかったんで。蒸しパン、ちょっと温めます。うい、うわぁ、ジューって言った。これちょっと火が近すぎるかな。
これぐらいかな。うわ、あ、ちょっと焦げちゃいました。これは温めなくてよかったパターンですね。ちょっと焦げ臭い。ご飯も食べたんでね、次はコーヒー飲みたいんで、ちゃんと豆をひいてね、やろうと思います。ではね、この豆を、ヒロコーヒーのオリジナルブレンド。あ、すごいいい匂い。コーヒー豆、ひいていきます。これぐらいかな、一人前。こういう感じ。ああはは。あ、なんか気持ちいい、これ。いやー。これなんかキャンプしてるって感じせえへん、これ。これね、コーヒーミルね、ハリオのね、コーヒーミルね。これね、すごい評価が高くてね、いい商品なんですよ。なんかね、YouTuber の方も、なんか結構これ使ってる方が多いみたいでね、ちょっと参考にさせてもらいました。ネジがあってね、それで調整して、粗挽きとかね、なんか調整できるみたいなんですよ。なんかよくわからずじまいに今やってます。ここにメモリがあるんですけど、ちょうどここで一杯分ですね。一杯分コーヒー入れるの。これね、家で愛用のマグカップ。お湯もちょうど沸いたな。はい、ではお湯を入れてきまーす。ちょっとこう回しながら入れるのかな。おお、クレマが立ってます。すごいいい香り。おお、ええ香り。これが皆さんに伝わるでしょうか、この香り。引き立てのね、コーヒーは格別って言いますからね。もうできたかな。いや、もう今からくつろぎタイムですよ。あ、ちょっと足伸ばそう。あ、楽ちん。じゃあコーヒーいただきまーす。うわあ、甘い。これブラックコーヒーですけどね、コーヒーの甘みがありますね。さすが引き立て。あ、美味しいな。やっぱキャンプとかでね、コーヒーをしたくなる気持ちがわかりますね。はい、いかがでしたかね。いやー、できましたね。最後コーヒーも美味しかったです。私のチャンネルが面白ければ皆さんグッドボタンお願いします。そしてチャンネル登録よろしくお願いします。はい、というわけで、フィットハイブリッドで、車中飯してみたでした。じゃあね、バーイシュー。